警報器が鳴ったら無理な横断やめましょう。電車がセンサーで緊急停止する場合があり、復旧まで時間がかかります。貨物、相鉄線、相鉄 JR 直通、京浜東北線、上野東京と湘南新宿ライン、横須賀線すべて止まりますよ。